何はじめさん、今日はもう帰ってきはったん？いや、それより中岡は来てるか。中岡さんやったらちょうど2階にいてはるけど。そうか。ちょっと何？悩まりもせんでよ。おう、坂本。どうかしたのか？中岡、勤王獅子が御所を焼くってのは本当か？ああ？なんだそりゃ。お前も一枚噛んでるのか？ちょっと待て。一体何の話だ？新選組に捕まった古高俊太郎って男が白状した。40人の勤王獅子たちが御所に火をつけ、帝を去る。まさか、そんな大それたこと。新選組は今夜、そいつらが京のどこかで会合を開くとみて襲撃の準備を整えている。もしあんたもそこにいれば、新選組の襲撃に遭う。なるほど。それで知らせに来てくれたってわけか。あんたは噛んでいないんだな。俺がそんなもんに絡んでるわけねえだろ。だいたいいくら勤王のためとはいえ、御所に火をつけりゃこの町もただじゃ済まねえぞ。ああ、町の人間が何人焼け死んでもおかしくねえ。勤王派とやらの正気を疑うな。まったくだ。だがその一味には土佐の人間も絡んでいるらしい。その中に中岡って名前が挙がっていたが。土佐じゃよくある名前だ。俺じゃねえって。まあ、とはいえ、そいつらが新選組にやられるのを見殺しにするってのは、連中に新選組の襲撃を知らせてやらねえと。そんなことができるのか。さあな、その一味の親玉は誰か分かってんのか。確か長州の吉田利麿って男だ。吉田利麿？勤王派の大物じゃないか。武市ともつながっていたはずだ。何？それじゃ武市もこの計画に加わっているってことか。わからんが、少なくとも京を焼くって話くらいは聞いているはずだ。あいつ自身はもう土佐に戻ったが、さっき言ってた土佐者ってのは案外勤王党の連中かもな。武市がこんな計画に乗ったっていうのか。お前にとっちゃ複雑だろうな。いくら勤王のためとはいえ、自分の兄弟分がこんな無茶するとは考えたくもないが、だがとにかく今は吉田利麿を探すのが先決だ。しばらくなりを潜ませるように伝える。俺に任しとけ。あんた一人で。仕方ねえだろ。お前は新選組に戻って普段通りにしてろ。情報を漏らしたと疑われないように。そうだな。お前は裏のある人間だ。せいぜい用心しねえとな。じゃあちょっくら行ってくる。ああ。斉藤君、あれ旦那？知り合いか？ああ、いえ、お顔だけは。その邪魔したようだな。待ちたまえ。君もこの男を知っているのか？こいつはカラスという情報屋だ。君とどういう関係？いや、どうもこりゃ。見たところ私が一番お邪魔のようで。すいません、失礼します。
待て。え？何をしてる。落ち着け、斉藤君。なんだと。この情報屋はたまたま私と君に雇われていたようだが、お互い密かに使っていたはずだ。つまり君が私に知られたくない情報、私が君に知られたくない情報、この男は一人で全て知っていたということになる。だったら切るしかあるまい。君がたまたまこの場に現れたのがカラスの運の尽きだ。知らぬが仏。お互いここで会ったことは忘れるとしないか。あいにくだが、口封じのため簡単に人を切る人間と組む気はねえ。それに俺は知られて困るようなことは何もない。カラスが死んだ今なら何とでも言えるだろうよ。私はそろそろ豚所に戻って休むことにする。君も遅くなる前に戻れ。今夜は勤皇獅子を40人切るんだ。休んでおくのも仕事のうちだろう。失礼する。戻ったか、斉藤君。ちょうどいい話がある。なんだ。勤皇獅子たちの会合場所だが、観察の調べで2箇所に候補が絞られた。池田屋と四国屋って宿だ。連中はそのどちらかで会合を持つ。そうか。どっちかはっきりするまでは隊を二手に分けて襲撃の手はずを進める。君の3番隊は私と一緒に行動してもらう。ああ。勤皇獅子が集まるのは池田屋か四国屋か、君ならどっちが臭いと見る。四国屋だ。結構。では私と斉藤君は四国屋を受け持つこととする。そしたらわしは池田屋っちゅうことか。ま、別にどっちでもかまへんけどな。俺もどっちだっていい。話ってのはそれだけか。なあ、だが斉藤君、豚所からはもう出るな。これから四国屋出動までは豚所内で待機とする。いいな。お前は四国屋組らしいな。わしは起きたらと一緒に池田屋をやる。相手は40人からの勤皇獅子や。向こうも死に物狂いで抵抗してくるで。覚悟しとけ。斉藤君。またお前か。そんなに怖がることはない。副長が君を呼んでる。すぐに土蔵へ来いとな。
こっちだ、斉藤君。こいつは見てわからんか。こいつが噂の古高俊太郎や。おもろいで、はじめちゃんもいたぶってみ。そんなもうやめてくれ。やめてほしければもう一度だ、古高。そこの斉藤君にもさっきの話をしてやれ。一味の人数は少なくとも40名。特に腕が立つのは吉田利丸と同じく長州藩の桂小五郎。吉田はよう知らんが、桂は新道無念流の免許改伝や。剣も相当の腕やが、それ以上に逃げ足が速い。ついたあだ名が逃げの小五郎や。桂は長州の頭脳とも呼ばれる天才。今回襲撃における大将首と考えていいだろう。一番いいのは生け捕りだが、取り逃すくらいなら殺せ。ああ、分かった。いいか、桂にしろ吉田にしろ、その二人にはここにいる君ら各隊隊長が当たり、それ以外の隊士がかかっていっても無駄に切られるだけだ。言われんでも分かってるわ。それよりそろそろ時間やないか。わしはもう灰を一切れの収まらんで。ああ行こうで、土方。もう日も落ちとる。分かっている。だが一斉に新選組の大使が豚所から出りゃ襲撃を感づかれる。豚所を出るときは一人ずつだ。その後はそれぞれ持ち場の宿へ行って待機してろ。いいな。斉藤君、今密偵を一人四国屋の中へ行かせた。指示どもの会合を見つけたら合図をよこしてくる。ここが当たりか外れか。勤皇派の会合が池田屋の方だったら全員で向こうに走る羽目になる。ああ分かっている。ふん、さすがに落ち着いたものだな。随分爆発を踏んでいるらしい。ところで、松原と何かあったか。どうしてそんなことを聞く。いや、松原がやけに君のことを私に聞きに来たので少し気になってな。なあ、一つ聞かせてくれるか。君はなぜ新選組に入隊してきた。そういうのは入隊する前に聞くもんだ。なるほど。これから入ってくるやつにはそうしよう。大した理由はない。他に行くところがなかっただけだ。そうかな。君ほどの腕があればどの藩の勤皇志士にも歓迎されるはずだ。勤皇だろうが幕府の犬だろうが、どっちでも俺を高く買ってくれるところへ行くまでだ。なるほど、君の考えは簡潔でよい。その点では私と似ていると言えるな。うん、聞いているかもしれんが、私はもともと百姓の出だ。局長の近藤さんもな。そうだったのか。300年前の祖先が百姓だったというだけで、父も祖父も剣を持つことを許されなかった。私もガキの頃は一生百姓のまま終わるもんだと思っていた。
だが黒船が来て以来全てが変わった。本物の脅威を目前にして本当に強いものが必要とされる時代になったんだ。力さえあれば百姓でも志を持つことが許される。志？近藤勇にはそれがあった。私はそれを支えるために剣を振るい新選組を鍛え続けている。幕府のためにか。いや、この国を守るためにな。何？いずれ君にも話せる時が来るだろう。私はこれでも君を高く評価しているんだ。だが今はとにかく私のやり方についてきてほしいと思ってる。余計なことは考えず人を切れってことか。それが武士の本分ってもんじゃないのか。そういやそうだったな。密偵が戻ってきたな。副長、四国屋に不審はないようです。勤皇志士たちはいる気配もありません。とするとこっちは外れか。池田屋です。志士の会合は池田屋。聞いたな、全員池田屋だ。行くぞ。副将、池田屋の勤皇志士40名、刀を取って抵抗しています。斉藤君、池田屋に入ったら吉田利丸と桂小五郎を探せ。雑魚は平大使に任せていい。斉藤君、何？
長倉、斎藤か。油断したわ。今日を焼こうとしている親玉ってわけか。長倉、下がったろ。こいつは俺が引き受けた。見事や、斎藤。お前はわしが想像しとった以上かもしれんな。せやけどまだ桂小五郎が残っとる。奴を捕まえへんうちは何も終わらへん。桂を探すんや。
斉藤さん、木に、カツラに、俺たちじゃ手に負えません。早く行ってやってください。斉藤さん、カツラです。カツラ小五郎がこの先に。あんたは。エロ、久しぶりだな、斉藤さん。新堀、松助。へえ。よくあの偽名を覚えててくれたね。でも今日は本名を名乗っておいた方が良さそうだな。こんな状況で隠しても仕方ないしね。まさかあんたが。ちょっと危険な長州藩の舵取り役、桂小五郎、よろしく。あんたが。そういうこと。
どうしてあんたほど切れる男がこんな無謀な計画を立てたんだ。ああ、やっぱりそういうことになっちゃってんだ。実はそれ誤解なんだよ。なんだと？いや、俺は必死に豊島のさんを止めたんだよ。こんな計画やめなさいって。でも全く聞き入れてもらえなくてね。ただでさえ好戦的な長州の連中に加えて、今回は土佐や肥後の奴らまで加わったもんだから大変なことになっちゃって。で、仕方ないからあんたんとこの監察さんに古鷹のことを見つけてもらうように仕向けたってわけ。じゃあ山崎に情報をつかませたのはあんたの仕業だったってのか。彼には悪いことをした。辛い拷問にもあったに違いない。でも今日の街を焼いちまうってのよりはマシだと思ってたんだが、今度は自分の身も危なくなっちまったな。なあ斉藤さんよ、人間ってのは命あってのものだれだ。どうかここは見逃してもらえないか。あんた、俺の話を全部信じてくれとは言わない。でもさ、無駄な殺し合いしたってこの国は良くならない。それにあんただって土佐に戻ってやらなきゃいけないことがあるんじゃないのか。武市さんだってそれを望んでるはずだ。武市？あんたなんでその名を？なんでって、だってあんた坂本龍馬さんなんだろ。武市さんから大体のことは聞いてる。あんたが新選組に入った理由も知ってる。だからあんたが俺を殺す理由はないはずだ。だろ？どういうことなんだ、ゆっくり話を聞かせて。不意打ちか。俺もまあまあ姑息の手は使うけど、そんなことはしない。後ろ斉藤、そいつが桂小五郎へ。悪いがここで死ぬわけにはいかないんだよ。というわけでよろしく。俺のこの国を憂う熱き思い分かってくれるよね。ああ、よく分かった。長倉、こいつは俺の獲物だ。手出しは無用に頼む。なんやそれ。上等。
け。カズラ、今度は鬼の副長か。ここまでだな。今日の借りは今度返すってことで、もう一芝居頼むぜ。面倒言いやがる。おいおら、待てカズラ。悪かったな、仕留められなくて。お前、皆ご苦労だった。桂小五郎は取り逃したがな。さすが逃げの小五郎やな。でも他の獅子たちは切るなり捕らえるなりできたんです。まあ上々じゃないんですか。ああ、それに他の収穫もあった。ああ、何のことや。この中に勤皇派の患者が紛れ込んでいるのが分かったということだ。ほう。しかもそいつはどさくさに紛れて獅子どもを逃がそうとしていた。こん中にそいつが誰だろうな。あの土方さん、その裏切り者って松原さんのことでしょ。な、何言っている。平助、くだらない冗談を言っている場合じゃないぞ。松原君、君の素性は分かっている。長州藩の人間なんだろう君は。副長、そんな私が長州だなんて。カラスとか言ったか。その情報屋を使い、我々の情報を長州藩に流していたということは調べがついている。そしてそのカラスを君が処分したことも。お前、俺のことを撃ったのか。監察の山崎が突き止めたんだ。3ヶ月ほど前から君が幾人もの情報屋に接触していることは知っていた。何かしらの目的があってのことだとは思ったが、まさか長州からの患者だったとはな。ちょっと待ってくれ。それならこの新入りだと同じようなもんだ。こいつもカラスとは近い関係だった。疑うならこの男も。見苦しいぞ。どの道裏切り者は粛清される。おとなしく死を受け入れたらどうだ。解釈してやれ、斉藤君。君がカラスという男と接触していたのは新選組に入隊する前なのだろう。ならばそのことを追及するつもりはない。どうしてそれを。今日の町の道場で腕の立つ剣士が天然理心流を探している。そんな情報が私の耳に入らないとでも思っていたのか。理心流を追うことは罪ではない。その類まれな剣の腕を
新選組のために使ってくれるのなら、私は君を疑うようなことはしたくないのだ、斉藤君。この長州の患者を切り、そのことを証明していただきたい。さあ。玉の百姓風情が生きがりやがって、近藤勇みたいな学も教養も信念もないような男に付き従うお前らに長州がやられてたまるか。カラスから聞いたぜ、お前が新選組に入った本当の目的は。源さん、局長と玉を愚弄され黙っているわけにはいかない。邪魔をしてすまなかったな。頭に血が上ってしまったようだ。火の上、よし、じゃそろそろ帰るとすっか。そうですね、もうクタクタですしね。松原が減った分褒美の取り分も増えるってもんやね。おお、そりゃそうだ。あんた頭いいね。ねえ武田さん、せっかくだからもう一人減らしちゃいましょうよ。面白い、やってみろよ。いつか泣いてんの。次は敵を取り逃すことのないよう頼みますよ。斉藤、よう覚えとけ。これが新選組っちゅう組織や。疑わしきは粛清する。俺はお前を粛清しとうない。どういう意味だ。次に敵を見逃すときはもっとわからんようにうまくやれちゅうことや。土佐を脱藩した龍馬は吉田東洋を暗殺した覆面の男を追い、斉藤はじめの名で新選組に潜伏していた。手がかりは東洋を殺害した剣、天然理心流。その使い手である覆面の男は新選組の古参幹部たちの中に潜んでいるはずだった。龍馬は新選組として血にまみれた任務に身を沈めていた。後に池田屋事件と呼ばれる勤皇志士への襲撃は一夜にして新選組の名を轟かせた。だが覆面の男に最も近いと思われる局長近藤勇はまだ姿を現さない。これはこれは勝先生、幕府のお偉いさんがこそこそおいでになるとは。ここらで薩摩に鞍替えでもする気でっか。あんたに身の振り方相談するためにわざわざ今日まで来たわけじゃない。いつまでたっても動かない薩摩芋の尻を叩きに来てやったんだよ。相変わらずやな、勝藩は。理想だけの長州が突っ走ったところで
幕府は倒れない。これからは薩摩の武力が物を言う局面だ。とても幕府の人が口にするセリフとは思えまへんな。今日は腹の探り合いはなしだ。私が本当は幕府側の人間でないということは知っているのだろう。ま、なんとなくは。これまで上の連中に異国に負けない国づくりを訴え続けてきたが、奴らの固い頭は変わらない。ならいっそ幕臣という立場を利用して幕府を中から破壊してやろうと思ってな。ほう。手を組め西郷。うちにいる私と協力し、外から幕府を叩くんだ。幕府に戦争を仕掛けろ、ちゅうんでっか。ああ、戦争に勝った暁には、あんたは新しい国の頂点に立てる。悪い話じゃないだろう。それに今日は、あんたらが戦に勝てるよう、とっておきの武器を連れてきた。武器？この男はイギリスの武器商人と深いつながりがあってね。その気になりゃ江戸城を一日で落とせるほどの武器弾薬を調達できる。土佐脱藩浪士坂本龍馬だ。坂本龍馬。新選組の屯所に行くのか。ああ、それがどうかしたか。ちょっと気になることがあってな。なんだ。お前が池田屋で桂小五郎と話したって内容のことだ。奴は竹地からお前の素性を聞かされていたんだったな。ああ。だとするといずれ桂はお前の正体を新選組にばらしちまうんじゃねえか。どうしてそう思う。所詮桂は長州の人間だ。その長州にとって新選組は天敵。三番隊の隊長が勤皇派の大物と兄弟分なんておいしいネタ放っておくはずがねえだろう。奴が俺の素性を組に密告すると。そうすりゃお前は松原の二の前だ。三番隊隊長は粛清。長州にとっちゃ新選組の戦力源は願ったり叶ったりのはずだ。桂はそういう手を使う人間には見えなかったかな。でもよ、どのみち桂がどう出ようが俺が新選組の中で動ける時間は限られて。どういうことだ。俺が天然離心流を追っていることは池田屋で幹部たち全員に知られた。ああ、そうだったな。今のところ新選組にとって俺は戦力になってる。少しでも必要とされている間は粛清されることもないだろうが。残された時間はあとわずかということか。だから少し強引にでも覆面の男に迫る必要がある。時間のある限り新選組に顔を出してあの男に近づかなければ。近藤勇のことか。相変わらず接触できてないのか。ああ、豚書にもまるっきり顔を出さねえ。お前が見たとこ一番怪しいのはやっぱり近藤か。東洋様をやった覆面の男は。さあな。だがそうでなかったとしても近藤なら覆面の正体を知っているはずだ。ああ、天然離心流の元締めなわけだからな。近藤も局長である以上いつまでも姿見せねえってことはないだろう。その機会を逃さないためにも俺はなるべく豚書に顔を出すつもりだ。
ああ、
え？あ、うん、おい、
なあ、生活が痛に出てしもた。Ha ha ha!
Hmm.